イロード第12節2戦目バッターは今日 DH に入っている清宮。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。変化球タイミング合いません。ノーボールツーストライク。打ちました高橋。一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。さあ、そしてバッターボックスには糸井が入ります。さあ、ツーアウトにはなりましたが、なおもチャンスは続きます。ここで追加点が取れるかどうかは大きいです。真ん中打った、掴んだ、一塁アウト、これでスリーアウト。バッターボックス中田、今日はまだ当たりがありません。ヒットでランナーを一塁に置いています。もちろん併殺狙い、外に逃げるようなボールでした。打った、前でワンバウンド、中継にボールが送られる、センター前ヒット、ホークスピンチになりました。厳しいコースだったんですが、うまく打ち返されてしまいました。いやソフトバンクホークスがなんと劇的なサヨナラ。